ナラティブガンダムが1匹、ナラティブガンダムが2匹、ナラティブが3匹、B 装備が1匹、組んでないナラティブが1匹、組んでない A 装備が1匹、新しいナラティブが1匹、ナラティブガンダム増殖中、サボリーマンです。今回は HGUC144-1 ナラティブガンダム C 装備覚醒イメージカラーが新しく発売されましたので作ってみていきます。ガンダムベース限定リミテッドアイテム、発売日は2023年8月の5日、お値段税込み2530円。パッケージアートは特に変わっておらずモノクロ。アナハイムエレクトロニクス社がサイコフレームの試験機として開発した多目的試験用モビルスーツでございます。ナラティブガンダムが覚醒、覚醒したような記憶があんまりないような気がしますが、ラストシーンのセカンドネオジオングとの戦闘でベースジャバーに乗ったミシェルが爆散して、ミシェルの思念を宿したサイコフレームがナラティブを守る青いバリアのシーン、一瞬しかなかったんですが、このシーンを再現していると思われるキットになります。劇中を見る限りだとなんちゃって覚醒ですよね。すぐにサイコフレームを赤に戻ってますし、だから商品名も覚醒カラーではなく覚醒イメージカラーになっているのかなと思います。成形色の色が変更され、ラメがふんだんに使われているみたいですので、開封してランナーを見ていきましょう。もうそろそろ M 字化してもおかしくない機体、オープン。1、2、3、4。説明書と部品交換カード、開封して内容物を並べてみました。ランナー合計10枚使われています。ランナーは全て2018年製のナラティブガンダムのランナーが使われています。多色成形のランナーは1枚、合計3色、あとクリアパーツが2パーツ、ツインアイとキャノピーパーツになると思われます。ライトグレーやレッド、イエローのパーツは肉眼で見る限り違いはないように見えます。ホワイトのランナーは合計3枚、こちらは少し成形色の色が変更されていて青みがかったようなホワイトになっています。サイコフレームのブルーのランナーが1枚、ラメの粒子が大きくてかなりギラギラと光ったサイコフレームになっております。ナラティブガンダムの特徴なんですが、ビームエフェクトもクリアパーツで作られています。ここら辺が少し豪華な感じがしますね。その他にダークネイビーとブルーのランナーが1枚ずつ、武装類や関節レームのグレーのランナーが合計3枚、関節レームのランナーも基本的に KPA 素材が使われています。結構余りますがポリキャップも使われています。2008年製の PC001 番、ホイールシールは一般販売と同じものが付属。続いてパーツリスト、余剰パーツは20個程度発生します。特にアンダーゲートなどは使われていません。それでは組み上げて通常カラーと比較して見ていきましょう。まずは胴体から組んでいきましょう。腕の付け根はポリキャップ、胸部左右の外装はカチッとスライドをしてハの字に開くギミックがあります。側面の外装カバーを取り付けていく。サイコフレームのむき出し感がいい味を出していますね。頭部の基部はポリキャップではなく通常のプラ材。腹部のパーツもサクッと組み上げてみました。腹部にはコアファイターが内蔵されていますが、ギミックはオミットされ、キャノピーにはクリアパーツが使われていてかなり見た目が良くなっています。レッドのパーツは前後で挟み込むため中央に合わせ目が出ます。胸部への接続は軸とポリキャップ。続いてバックパック、サイコフレームがワンパーツで使われています。バーニアスラスターは別パーツかポリキャップで接続をしていきます。サーベルラックにビームサーベルをマウントできますが、ここが毎度きつくて軸が折れやすいのでご注意ください。背面への接続はピン2つ。胴体完成しました。胸部はユニコーンのサイコフレームを形を変えて貼り付けられたような見た目をしています。ホワイトブルーの色味とサイコフレームのラメブルーがマッチしてなかなかにかっこいい見た目をしているんじゃないでしょうか。グリーンのサイコフレームは見慣れていますが、ブルーは新鮮味があっていいですね。パーツ分割が細かいので合わせ目箇所は腹部の1箇所のみでした。頭部をつけたらあまりわからなくなるとは思いますが、バックパックのサイコフレーム内側は空洞になっていて少し見た目が悪くなっています。可動域も見ていきましょう。頭部基部のパーツは後ろ側に少し倒せます。胸部外装パーツは側面に引き出すことができ、腕付け根のポリキャップは少し上に角度をつけることができます。胸部にも可動が入っていて前方に傾けることはできませんが、後ろ側に大きくのけぞることができます。次は頭部、マスク、顎、ツインアイは3箇所とも別パーツか。ツインアイにはクリアパーツが使われています。ツインアイのセンサーシールはグリーンとレッドの2種類から選択できます。今回は劇中に合わせてグリーンを貼ってみました。外装パーツは前後での分割、パーツの噛み合わせは非常にいいんですが一部には合わせ目が発生します。ブレードアンテナを取り付けたら頭部が完成、王道のガンダムフェイスになっていますね。日差しの角度のせいでしょうか、かなり目つきが鋭くなっています。バルカンは塗装の必要がありますが、頬のグレーなどは別パーツ化で再現がされています。ブレードアンテナの先端には4本とも安全フラッグがついていました。胴体への接続はボールジョイント。
次は腕、フレームの構造はこんな感じ。前腕部は別パーツ化され軸で接続。前腕には少しサイコフレームが使われています。走行の面積は少なく、上腕部は関節フレームがむき出しになります。ハンドパーツは握り手が両手と右手のみ武器持ち手ハンドパーツが不足。取り付けはボールジョイント、ポリキャップは使われていません。続いて肩アーマー、関節は球体状のパーツ、外装パーツは前後での分割、パーツ分割が優秀なため合わせ目が隠れる作りになっています。肩アーマーは左右で向きがあります。表面にむき出しのサイコフレームを取り付けていく。腕への取り付けは軸、ポリキャップは使われていません。腕と肩アーマーは完成しました。パーツ分割が細かいため合わせ目は特には目立ちませんが、球体状の肩の関節フレームと肩アーマーの内側に一部発生します。可動範囲も見ていきましょう。肩アーマーは大きくスイング、上腕部から下はロール可動、肘から下も軸によるロール可動、肘の曲げは二重関節にはなってはいません。一軸可動で限界でこのぐらい。ハンドパーツはボールジョイントで柔軟に可動、胴体への取り付けはボールジョイントとポリキャップ、反対側もドッキング、上半身まで組み上がりました。ブラックライトでサイコフレームが光るかなと思いましたが、こちらは特には光りません。蛍光樹脂は使われていないみたいです。次は脚部、フレームをざっくり組み上げてみました。内部の構造はこんな感じになっています。フレームがむき出しになっているデザインなので HD ですが、しっかりとフレームが作られています。ふくらはぎのデザインはユニコーンに少し似通った見た目になっていますね。アンクルガードは左右から挟み込む、膝アーマーにもサイコフレーム、組み上がったものを取り付けていきます。続いて足部、足裏のパーツは別パーツ化、足裏に肉抜き穴はありませんでした。ディテールが入っています。ワンパーツのみ小さいサイコフレームのパーツが使われています。足部の取り付けはボールジョイントとポリキャップ、脚部はこれで完成でございます。大腿部は外装パーツがなくサイコフレームがむき出しになっています。合わせ目箇所は足付け根のフレームと足を曲げた際の膝関節のフレームに一部発生します。続いて可動域、足付け根のフレームは360度回転し、内側のポリキャップは90度まで角度をつけられます。膝の曲げは二重関節で連動ギミックなどはありません。限界でこのぐらい。足首の関節フレームは前後に若干可動、足パーツはボールジョイントで柔軟に可動します。次は腰部、股関節のパーツはワンパーツで少ししか動きませんが上下へのスイング可動、リアーマーのバーニャやサイコフレームは別パーツか、グレーのパーツは固定されていて閉じることはできません。フロントアーマーは左右でくっついています。中央でカットできそうなタイプ、アルティメットゴッドカット、中央でカットすることにより独立して可動、保持力も問題ありません。サイドアーマーにもサイコフレーム、ポリキャップに接続、正面中央のサイコフレームはユニコーンガンダムにかなり似通ってますね。アーマー類はフロントアーマー、サイドアーマーは大きく跳ね上がり、リアーマーは固定、アーマーの裏側には裏打ちやディティールは特には入っていません。また下にはアクションベース専用の 3mm ジョイント穴が開いています。脚部の接続は軸とポリキャップ、下半身と上半身はボールジョイントとポリキャップでドッキング。とりあえずの本体が完成しました。足裏の接地性は良好で安定して自立します。サイコフレームだけではなく、ホワイトの外装パーツの色味も少しブルーがかっていて、通常カラーからだいぶ印象が変わってきています。ラメの粒子が大きいので安っぽくないか心配でしたが、いい感じで馴染んでいると思います。次は武装類を見ていきます。まずはビームライフル、3パーツ構成と作りはシンプルで、中央にはパックリ合わせ目が発生、センサーにはグリーンのシールがついています。専用の武器持ちでハンドパーツには凹凸で固定され、保持力は良好、付属するジョイントパーツを使うことでリアーマーにマウントをすることもできます。続いてシールド、シールドも3パーツ構成で前腕部がロール稼働するためいろんな角度で構えられます。裏面のミサイルは一体成形されているため塗装の必要があります。一部には肉抜き穴がありました。次はビームサーベル、ビームエフェクトはブルーでサイコフレームと同じランナーのため固めの素材が使われています。ハンドパーツには凹凸などはないため保持力は少し緩いです。二刀流のポージングがよく似合いますね。ナラティブガンダムは多目的試験用モビルスーツにカテゴライズされる機体で、開発時期は RX-93 ニューガンダム以前に遡る。実戦運用された宇宙世紀 0097 の時点においては旧式機にあたり、試験機ゆえに高性能化も考慮されていなかったのか、基本スペックはそれほど高くなかったとされる。データ回収を目的にコアブロックシステムを搭載しており、胸部にバーティカル・イン・ザ・ボディ方式のコアファイターを有する。オプション装備の投入によって性能を引き上げることで、ようやく当時のモビルスーツと渡り合える程度の機体でしかなく、サイコフレームの追加によって基礎性能の底上げを図った C 装備はそれを象徴していたといえる。また秘密裏に NTD システムが搭載されており、
一定以上の感応波を感知するとパイロットの制御を離れて自動的に対象を殲滅する。はい、ナラティブガンダム C 装備覚醒イメージカラー完成しました。付属品一式見ていきましょう。武装はビームライフルとシールド、ビームサーベルが2本、ハンドパーツとジョイントパーツが2つ、続いてこちらが余剰パーツ、19個程度は発生しました。以上が内容物になります。それでは本体を詳しく見ていきましょう。それでは可動域から見ていきましょう。まずは頭部から、頭部付け根はボールジョイント、基部のパーツは後ろ側に倒れます。上に向けてみるとこのぐらいが限界、顎を引くことはあまりできません。横への回転は襟パーツに干渉せず、ぐるりと1回転をさせることができました。上半身の付け根と胸部に可動が入っているため大きく前後に傾けられます。上半身のひねりは腰部の余りに干渉しないため1回転できました。胸部外装パーツは側面に引き出すことができます。限界でこのぐらい。肩アーマー付け根のポリキャップは若干ですが上に上がります。限界でこのぐらい。腕も目いっぱい上に上げてみました。このぐらいが限界です。続いて足の開きも見ていきます。股関節根元は軸とポリキャップ、サイドアーマーが結構外れやすくなってますね。もう少し大きく開くことができますが、サイドアーマーに干渉してしまうためこのぐらいが限界でした。最後に膝立ちをさせてみていきます。フロントアーマーは中央でカットしているため大きく跳ね上がります。膝も二重関節でしっかりと曲がります。はい、ナラティブガンダム C 装備の膝立ち整いました。一部にはポリキャップが使われていたり合わせ目が発生しますが、最新のキットと比べても遜色のない可動域になっていると思います。やはり映画の主人公機だけあって作り込まれたいいキットになってますね。次は一般販売されている赤いサイコフレームのナラティブガンダムと比較してみました。こうして色違いで並べてみるといいですね。造形は 100% 同じカラバリキットです。追加パーツなどはありません。シールも同じものが使われていました。水形色の色が違うのはサイコフレームとホワイトの外装パーツ、この2色だけで、その他は同じ色をしています。ちなみに赤いサイコフレームは蛍光樹脂が使われていて、ブラックライトを当てるとほんのり少し光ります。透明度が高いせいかユニコーンガンダムみたいに綺麗に光らないんですよね。サイコフレームに混ざっているラメも光を反射して面白いキットになっていると思います。ナラティブガンダムが好きな方はガンダムベースに立ち寄った際に手に取ってみてはどうでしょうか。動画をアップした時点だとガンダムベース福岡店だけ在庫ありの状態になっていました。焦らずにゆっくり再販を待つのもいいかもしれませんね。以上がレビューになります。参考になりましたらぜひ高評価チャンネル登録お願いします。最後までご視聴くださりありがとうございました。